ということでユンが出てきましたね。ちょっと僕飲み物買ってきます。はい、さあマストちょっと中断でラオウに交代です。はい、ラオウさんお願いします。はい、さあボスのね、なんかあの結構時間が微妙な、現役人の残り時間微妙な時のコンボにちょっと不安はあるんですよ。あ、そうなんですか。はい、ちょっと怪しいなっていう時おなんですけど、ただ立ち回りでね、やっぱりボスも剣にこれやられる、剣でやってる時にこれやられるきちんだよなみたいなのが、はい、すごいボスがよく分かってるんで、多分剣のタイプも平井くんとボスって似てると思うんですよ。そうですね。なのでお互いのその勝負、喧嘩に行くところの勝負がどうなるかって感じだと思います。おで、よいあと5分ぐらい。おさあ、まず1試合目は平井くんが勝利です。これ端で剣が押し込むとかなり有利で、はい、端に行かないように行きたいんですけど、なんかボスはむしろ俺から行くみたいな感じですね。うまい。これ1本貯めて旋風3発で削って全部電子8割。これはかなりボス有利。あ、これは残す感じですかね。これそうですね。中大昇竜平井くんも使いたくなかったんですかね、これ。やっぱ残したかったのかな。向こうが残してる分、はいはい、もう一手、なるほど、メルバっていう感じだったのかな。これで 4割ぐらい。あ、半分も減った。文字うまい。昇竜ガードして、ここをしのげば残るが、さあ1-1なんですけど、平井くんがだいぶ現役人中強気ですね。そうですね。とりあえず1回は勝負行ってみて、はいはい、ダメだったら我慢するみたいな感じの、結構あれですよね、現役人中の、読み合いというか、ユン側も現役潰されると相当辛いですもんね。そうそう、特にその潰されるぐらい時間の長いもの食らうとすごい減ってるんで、はいはい、そうですよね。で、打開最大で現役人。おお、うまい。さすがですね、この中足立ちくらいコパン打開も 1フレぐらいしか言うよ、ナイスは。一応ビターで、ビター、はい、ビターで小足とコパンの出しで、辻でやるのか、はい、ここまでは一方的な展開。うお、ここで最大入れるのすごいですね。減ったな。ゲージ。さあ、これが決まれば終わりですね。2対1。お、今までと打って変わってすごい速さで試合が進んでいますね。今勝てない。 Are you ready? Go!
うお、裏に昇竜拳。うまい、うまい。いやこれうまいですね。なんかもうすぐ現役になって技が当たってる。技がそうですよね、なんか触りながら押しながら溜めてくみたいな。すごいですよね、道着相手に、うん、自ら技を当てていくという。中足でしょう。ダイパンから うわすごい、もう溜まっている。これで早い、3対1ボス3対平井くんが1。すごいですね、ほんと回転率が、うん、何がすごい、近づいて何を決めたとかじゃないんですけど気がついたらもう溜まってるみたいな。ちょっとね、今までの組み合わせとは違って、はい、平井君側がもうちょいブローを多分入れる回数を増やさないといけない組み合わせなんで。ああなるほど、ユンが触りに来るところで取らないと。そう、仕込んでいかなきゃいけない。ユーザーが、その、中足ジェスト以外の中間距離のリターンが現役人中以外ないんで。はいはいはい、あ、単発の技に対して。そうですね、そこでやっぱりリターンを取るためにブローを入れていくっていうのが結構重要になってきます。なるほど。いやでもあれじゃないですか、なんかボスも散らすの上手くないですか、上戸哲さんと足払い。上手いですね。平井くんもかなり反応、おじさんだと思うんですけども。うおー、わー、おかわり。それで旋風で削ろうとしたところ、中盤で割って5分ぐらい。剣が最速でしゃがみ中盤を押せると、はい、剣が最速でタッチ中盤、あ、はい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 、やんないと勝てないんですよ。なるほど、もう割とバレバレな読みになっちゃうんですね。はい、これはお、でかいのが、まあまあ剣側もね、これは使わせられるんで。そうですね、死ぬか使わせるかみたいな。そうですね、これでちょっとだけゲージ平井くんが溜まってる感じで、はい、これか少しいい感じなんじゃないですか、これ平井くん中盤でしょ、画面端溜まる前に帰ってればって感じですね。大体これいい、おお、これすごいいい形なんじゃないですか、これ右側はだいぶ美味しい形ですね、これ。ケンはこれで陣営が溜まる前に、あ、溜まる前に勝負かけたい。おー、ナイスブロッキング、ね、はー、うおー、あーと、これはボスらしからぬミス。さあ、3対2ですね。3対2、ボス3、平井くんに。最後、バックステから血足で当たったじゃないですか、コパに、はいはい、で、あれ、陣内打たなかったんだと思うんですけど、あ、はいはい、あの、ユンがしゃがみコパンだと、あれ、血足かくんないんですよ。あー、ガードできちゃうから、ギリギリまで見たんですね、じゃあ。若干だとちょっと微妙だなっていうので、多分止めたんだと思います。うおー、これは、下を入れたところに、これは使わなかったかな、今のは多分。うわ、7割減って、はい、でもまくれそうでしたね。あれで今のでダブルアップ成功すれば、ああなるほど、はい、勝てるんで。すごい押し込み、ずっとゲージ。うわ、このジャンプ中段攻撃2回、減った。これね、ありがとう。
ちなんですよね。あ、そうですよね。やるしかないですからね、あの状況になったら。そうですね、あれをああいうとこで当てていかないと。また上がんない。置き攻め2回。すごい反応で飛び蹴りが。さあ4対2です。4対2。これなんかボスがだいぶ下からも上からも行って昇竜拳とかをこの今までの読み合いでなのか、うん、だいぶ取ってますね。今は落としましたけど、これで1本溜まって。おお、これはうまい。陰影勝負ですね。これうまいっすね。シワシワシ。うまい、昇竜拳ダッシュしゃがみグラップから。ファイナルラウンド、ゴーフォーイット。ヘラ君、開幕はちょっと回してないですね。はいはい。歩いてとりあえず前を詰めて様子見てるって感じ。はいはい。おー、ナイス感激。おー、大パンが置いてあってちゃんと鉄弾が回ってた。中足でしょ。で交代ですね。ボス5、平井さん2。これなんかユンだとだいぶ動きが切れてますね。そうですね。なんですか、なんか地上立ち合いでなんかゲージが溜まっちゃうんですね。なんかこかしてないとかじゃなくて、中足中足とか。そうですね、普通にそういうのもガードさせてゲージがかなり溜まってますね。はいはい、普通に当てて溜めてますよね。はい、もうこれでリーチですかね、ゲージは。はいはい、もうこれで1回の切り返しで。しかし平井君もダメージを奪ってる。これで体力同じぐらいかな。そうですね、高い絶賞。おー、いいの入って。もう溜まってるんですねこれ。いつ溜めたんだって。うわ、扇風きつい。もう溜まって。うわー、減りますね。うわ、うまい。結構ゲージが溜まるっていうのも多分あるんですけど、はい、ゲーム中無理しないですね。あー、なるほど。とりあえず取らなかったらまあいいやっていう感じで。はいはい。あー、そうですよね、なんか構成維持みたいな。そうですね、火事だったら別にそのまんまでいいやっていう感じが。中盤入って平井くんが取り返して3本ですね、これで5対 3。はい、まあ、かなり現役中の被弾が少ないと立ち回りで平井くんも、はい、頑張らざるを得なくなってる。そうですね、今のは EX 空中竜巻がやっぱ当たったのがでかかったんですかね、試合の途中で。そうですね、あれ 3割5分ぐらい減りますからね、あのちょっとかすっただけでも。お互いもその1個の技が当たるか当たらないかぐらいの差ですよね。
上か中足中足おお下は剣強いですね。おー中足でしょう。ピッピ入って投げたところに当たったかな今のは。そうですね、雷撃高めで、うん、プラニーぐらいのところから弱弱中みたいな。こんなもん。雷撃の着地でどっちが有利かっていうのは結構慣れないと見極めできないんで、はいはい、有利な時は最速投げ暴れで基本的にはいいんですけど、はい、不利な時に投げ暴れしちゃうと、なるほど、繋がってない時はどうしても、ね、ああいう風に嫌い方しちゃうことがあるんで。おお、ボスっぽい動きで、すごい、まさかの中足波動にあそこから最大、あれ EX 波動でも EX2 勝まで勝てますからね。まあ、ちょっとさっき投げ絡みの読み合いでバックステ中足で、はい、しゃがぐら誘いと投げ誘いにあれしたんだけど、ユウのしゃがみショーパンが早くてピシッてなってましたね。4フレですね。かなりさっきからボスも言ってたんですけど、はい、投げ前、投げの読み合いが熱くて、はい、平井くんがめくり中キックがさせてバックダッシュとかにボスがバックステ読みのリバサ中足灯籠とかで返したりとかしてて、かなりバックステと投げの読み合いが2人で熱いことになってる。あ、これ難しい。おー中足ない。これでかなり置き攻めを通して終わりか。今殺しに来ましたね。これでこの幻影陣が中昇竜、おーどっちかがない。昇竜拳、そこで弱昇竜を打つ。ファイリングレディゲージ、これかなり今の昇竜でゲージも溜まっていい状態で迎えた2ラウンドですね。下ブロー大パンか、これ中パン中昇竜、うわ減った、うまい。うっ、これは分からない。幻影陣と陣内が2本たまって中圧でしょ。これよく打ってますよこれ。あ、確定壊し。しゃがみ中盤かなり見えてますね、はい。うおー、きついお互い。中足ない。ゲージが2本、ボスも1本ある。光ってここは勝負どころ。前方出身鉄山高い中段と言えない。うおー我慢、赤取りに行って絶勝で返して、引きずって現役人置いてあった。これでボス6、平井くん4。すごいですね、コメントもうおーってなってますね。違うキャラが出てきたんでこうボスさんの最速の最速のチェックが、はい、ネット出てきて今2色しました、はい、ボス6、平井くん4で迎えた試合です。ファイターズレディーゲージ、文字で鉄山を潰す大昇竜。これ大昇竜の空中ヒットだって裏回りできた。頭側が逆だとなるんですよね。5番中圧でしょ。あ、これで昇竜拳減った。
あと1回ぐらい削りたかったんでしょうね、多分現役人発動前で。あと1回技当たってると、そうですね、あの緊張怪我死ぬ、はい、決断中盤2勝ヘッダー画面端、おー、これがあの噂のシャル、噂の噂の強い決断校。おー、大中足ヒット確認、大昇龍中大ハート陣内、お、これは行くのか、このラウンド当たったー、終わるんですか、これうわ、だおー、なるほど、今あれですね、幻影陣をゲージ1本半使って消して行ったと思ったんですけど、これでまた分かんなくなりました。うまい大昇龍時代、おお、ナイスナイス、グラップ&飛び&、おお、お互いなんだかよく分かんないけど、読みだけで殴り勝つみたいな、おー、めっちゃこれはどうなんすか、これは、これはまだ、おー、死んだ、うわー、減ったー、ボス7、平井くん4、あんな減るんすね、あれ減りましたね、減りましたね、かなりお互いのなんかその幻影陣のなんか途切れ目とか、すごい勝負するんですよ、お互い。平井くんもこの幻影陣を1ラウンドに1回は潰してるんですけど、なんかそれ以上なんかボスが立ち合いで幻影陣1回分多く発動してるみたいな。これうまいですよね、これ。これでかなりゲージを貯めて3段入って、おお、すごい果敢な攻め、これはかなりいい形で2ラウンド目、これは3回分ぐらい減るのかな、決断、おお、もう溜まってしまう、ガードするのかそれ中2小指導中継、強いボス8、平井くん4、ボスがだいぶ読んできた感じですね。そうです、なんかその幻影陣終わった後の卓を1回通して次の梅でたまるみたいな、すごい理想的な、あと幻影中もさっきまで結構返されてたところを、あー、なるほど、対策してる感じですかね、はい、返されにくい攻めになってる感じですか、平井君が返そうとしてくるのを読んで、あ、はいはいはい、様子見っていうのがだいぶ機能してます、ね、そうですね、剣側がやっぱ無理をさせられる側だから、うん、この状態はただすごい剣有利半分減らす、半分以上減らして、これはいい感じ、通常放送だけで9割ぐらいらしいこれならもう現役陣1回されても中盤一発で終わるか、おーったー、中大平井くんゲージ2本でボスが1本寸前、さっきのもね、弱々中食らっちゃうと鉄腕コンボだけでも死んじゃうんで、あー、なるほど、そう、結構、あー、危ない、ここうまい、切り返しがうまいですね、ボス、父は処理、おー、剣内、あ、うまいですね、ただこれも平井くんかなり理想的な3ラウンド目の向かい方、おー、ちゃん、どっちかわからないところに下が入ってた、この旋風がきついですよね、地獄にも入って、これはかなり美味しい、じゃあ着々中勝利取って、苦しい、
うわー、今のは下風呂ですかね。下風呂何々に送らせた、少し何々のところに少しずれた浮かせ技が立ち上げる、アキラの魔法のような浮かせ技が。これでボスが8 9、ボス9リーチ、ボス9平井4。ファイターズレディエンゲージ。足に絶唱が入ってる。足がすごい。地獄でもこれは恥を取ったが、モンキーフリップ。陣雷ガードしてる。チューパー2勝。幻影陣で勝負をかけに前方手陣。これは残りますか。これ投げ、今のダッシュしたウルもかなり鋭い、ね、鋭い攻めでしたね。やっぱゲージがちょっと足りてないんですよね。ああそうですね、ゲージが、陣内がやっぱりそのボスに攻め込まれちゃってるから。そうですね、なんか下で攻めるとなんかボスの上が通ってるんですよね。すごい速い雷撃手が。もうこれで上を封じて中足処理。この恥攻めをキープしたい。大激戦、10対4で平井君がボス君の勝利。最後ケンケンのようです。ちょっと時間も押してますんで、時間も押して最後の組み合わせになるようです。剣同キャラで、剣同キャラで。